ラストです。終止符を打とうとしています。また、あ、誰もありがとうございます。でもご飯ちょっとだけだから、ちょっとお腹見夕飯っていう、あ、例の一番美味しい唐揚げではないんだけど、本当にね、ミミが大好きな唐揚げ屋さんがあるんですよ。マジでめちゃめちゃ美味しい。ちゃんと野菜も食べてますよ。しっかりと。イッサさん、ハートありがとうございます。こんばんは、こんばんは、こんばんは。ミミ、最近嬉しいことがあって超嬉しいことがあって、本当にこれはすごく嬉しいんですけど、あー間違えた、あー嬉しいこと、インスタ、ゆいさんがインスタをフォローしてくださったんですよ。嬉しい。え？嬉しい。だけです。え、見間違いじゃないよね、これ。フォロー中にいるもんね、み。嬉しいです、すごく。すごく嬉しい。嬉しい。多分見間違いじゃないと思います。フォロー中にゆいさん、嬉しかった。のりみさん、かわいい、ありがとうございます。嬉しい限りです。本当にあのゆいさんがレミのインスタをフォローしてくださった、泣きそうなぐらい嬉しい。え、本物です。だってゆいさんのフォロー中にいますもんね。見てみてください。皆さんもレミのインスタフォローしてなかったら、ぜひフォローしてください。お待ちしてます。お待ちしてます。お待ちしてます。フォローしてますよ、俺にもちろん。ワンタンメンさん、ハートたくさんありがとうございます。嬉しい。何をお話しします、皆さん。 ありがとうございます。最近たくさんの方がインスタをねフォローしてくださって嬉しいです。友達が撮ってくれた写真めっちゃ可愛かった、嬉しい。これですね、めっちゃいいねついてる、これ2991、嬉しい。自然な感じでね撮ってくれました。アッキーさん、可愛い、ありがとうございます。タクヤさん、ハートありがとうございます。インスタの DM を見てるので、皆さんたくさん送ってください。たくさん送ってください。ぜひ見てるので。友達天才すぎ、友達仲良しです。見てるので、皆さんぜひとも DM をたくさん送ってくださると嬉しいです。さとちゃん、ハートよくありがとうございます。独
6月8日何の写真だろう。あ、これこれだ。これは峯岸みなみさんが撮ってくださったんですよ。実はこの写真嬉しい。そう、撮ってくださいました。まさかのまさかって感じ。実は嬉しい。血色なくね、血色なくね。峯岸さんが撮ってくださいました。嬉しい。こちらのリップを塗りたいと思います。下にちょちょっとこんながっつりをこれを塗ってまんまんまって。あ、完璧です。何も食べてませんよ俺。すいません。じゃがりこ、あ、なるほどね、そういうことね。これがゆみちゃん、お菓子食べるの？さっきも食べてました、じゃがりこ。お菓子食べてますよ、割と。うん、食べてる。でもそんな結構な頻度では食べないけど、そう、割と食べてます。お腹鳴った。腸が動いてる。そう、何のお話しますか？お菓子、何の、皆さん何のお菓子が好きですか？意味はじゃがりことかカントリーマームとかチョコ系が好きかも。割と、わりかし食べていいよ。優しい。ポテチはね、ポテチだけはねレミ食べないようにしてて、そう、めっちゃ食べたいし超食べたいんだけど、やっぱりポテチって体に悪いって言うから、太るって言うから、お菓子と一緒なんだけど、ポテチはね食べないようにしてる。食べたい。でもわかる、レミもね、なんかさ、おまんじゅうとか大好き。おまんじゅうとか大福とか、あ、芋けんぴ美味しいよね。最近食べてない。片揚げポテチ、あ、グミ大好きです。グミもうめっちゃ好き。でも最近干し梅てるというか食べてる。なんかね、めちゃめちゃ一時期さ、レミグミ大好きすぎてめっちゃ買って、いつだっけ、あれ超買ってたんですよ。それが、その味が超面白くて、どこだっけ、写真撮ったんだよね。見事に、見事な感じと思って、どこだっけ、いつだっけ、あれでもお稽古期間とかそこら辺だった。あ、わかんないけど、あ、これだ、見て、見事に全部ぶどうなんですよ、買った。いや、無意識で全部ぶどう買ってた。グミびっくりじゃない？そう、これグミの写真。無意識にね、ぶどうを買ってました、ずっと。一途、確かに一途なんですね。実は一途でしたみたいな感じ。ぶどう味美味しいよね、マジで好き。そう、グミはレンジで溶かして食べると美味しい。え、もうそれさ、グミじゃなくない？元気がなくなっちゃう。あ、チョコも好きだけど、チョコ食べてないかも最近。なんかチョコの加工したお菓子とかは食べるけど、チョコ個体は食べてない。意味はね、稲葉の白うさぎ、白うさぎ、稲葉の白うさぎのおまんじゅうが大好きです。めっちゃ美味しい。
とフィナンシェも好き。そのちょこっとね、ちょこっと食べないとね、チョコをちょこっといただきたいと思います。よろしくお願いします。グミ大好き。グミはさ、ダイエットにもいいって言うじゃんか。シャレオツた。寒くなった。それは多分エアコンの効きすぎだと思われる。どうですか皆さん、どう思われます。高幸さん、クマありがとうございます。イエイ。エアコンの効きすぎかなっていうレミの見解というか、弁なんて言うんでしょうね、それをなんだと思うんですけど、そこのところどうですか。エアコンです。いや、率直に言わないでください。無味のグミまず、そう、確かに確かにグミって味がついてるからこそ美味しいよね。でもさ、そのどんな感触楽しそう。宿題やってません、まだ。どうしましょうやばいよ。でもちゃんと家庭科の宿題はやりましたよ、レミ。えらい。エアコン27度に設定しています。そう、今はね、エアコンまだまだ1ヶ月以上あるから、まだです。まだ夏休みではないです。この前さ、なんか10レミって10月とか言うんですけど、10、いや、イントネーションの話なんだけど、10月って言うんだけど、10月誕生日はって聞かれて、友達に10月1日って言ったら、え、何それって言われて、そう、それでイントネーション違うよって言われて、10月1日だよって言われて、10月上がるんだねと思って、それにびっくりして、10月11月12月そう、12月らしい。 10月上がるらしいですよ。意味下げてた。10月って10月らしいよ、うん、皆さん知ってましたか10月らしい。10月1日ですっていう。これからアトマークさん、ハートありがとうございます。10月です。10月。イッサさん、ハートありがとうございます。なんかさ、めっちゃラグくてさ、コメントが来てない。全然。見えてる？来ました。めっちゃラグい。超ラグいんだけど、なんで？なんで？15分？嘘。もうとか15分か。伊豆さん、ハート1000個ありがとうございます。見えてます、よかったです。10月みんなしてるから重いのかな、ショール。そう、10月1日です。10月じゃなくて10月です。あとある意味家庭科って言ってたけど、家庭科らしいよ。家庭科ですみたいな。ね、やめてください。レミタンの後ろにいる人も見え、怖いんだけど。普通にそういう脅し、やだ、怖い、超怖い。今日でレミちゃんを押すことをここに誓います。嬉しい、ありがとうございます。じゃ、これからレミタン推しということでよろしいでしょうかよろしいでしょうか。ありがとうございます、嬉しいです、すごく。やった。国語ね、国語じゃなくて国語ですかマジおこですレミちゃんね、レミちゃんって言われてますよ、レミちゃんって
レミちゃんじゃなくてレミちゃんです。レミちゃんなので、これからレミちゃんって皆さん呼んでください。レミちゃんですよ、レミちゃん勝手に楽しみにしましたね、怖い怖い怖い、普通に怖い、めっちゃ怖い、やめてください、からかわないでください。もう夜なのでからかうのはやめてください。おしましも嬉しいです。レミちゃんです、レミちゃん、レミシャンとかあるよ、レミシャンとか、レミシャンシャンタンバリン、今日なんかシャンシャンって言われました。もう誰って感じだけど、誰誰だよ、レミちゃん、レミちゃんです。怖い、本当に怖い。そう、シャンシャン、ありがとうございます。そうそう、パンダやってね、からかいましょう、そういうコメントは控えてください。からかわないでください、やめてください。エミシャンです、エミシャンシャンタンバリ、エミちゃんレミちゃんですか、レミちゃん、レミシ、レミシ最近言われないかも、レミシ。遊ばないでください、レミで切実に怖いので、レミちゃんは言われないですね。レミミとか、レミミとかもある。そう、レミたそう、レミはどこへ、レミって呼んでください、ぜひレミってレミって呼んでください。そう、レミシャンシャンタンバリンでキャッチフレーズを考えたんです、みんなで。いきますよ、はい、レミシャンシャンタンバリンこと徳永リンです。シャンシャンっていうね、キャッチレーズを考えたんです、みんなで。そう、シャンシャンね、シャンシャンってちょっとタンバリンもやってシャンシャンって言いますから、はい、そんな感じです。じゃらがいびっくりしちゃうやれならやりきらないと。はい、わかりました。はい、レミシャンシャンタンバリンこと徳永レミです。シャンシャン、ありがとうございます。そうだよ、イッサさんハートありがとうございます。そう、レミって呼んでるのは粗品さんだけど、せいやさんはレミちゃんとか、そうだね、レミちゃん、しのさんはレミって呼んでくださってます、嬉しいたまにレミたんって言われるけど、レミって嬉しいです。アッキーさんいいね、ありがとうございます。で、時間大丈夫、なんか最後の枠は怖いね、50分。エイトの日はお昼公演に出ます、14時公演。そうだね、じゃあちょっと早いですけどランキング読んじゃいますね、怖いので一応。13位ワンタンメンさんありがとうございます。12位ノリピーさんありがとうございます。11位ユーマ過去熊本さんありがとうございます。10位タクヤさんありがとうございます。9位アッキーさんありがとうございます。8位アトマークさんありがとうございます。7位ヤマさんありがとうございます。5位ミズさんありがとうございます。4位タカユキさんありがとうございます。3位立花アットマーク今日もお話し会楽しかったさんありがとうございます。2位さとちゃんとまくレミタン週の始まりの月曜日めっちゃ可愛いにゃんさんありがとうございます。そして1位は紫アットマークレミ組とくのゆるみたましさんありがとうございます。皆さん今日もありがとうございました。では泣きレミ、40位レイドさんありがとうございます、おめでとうございます。はい、違った、
84位猫舌監督さん、ありがとうございます。おめでとうございます。ラスト57位ハマゲンさん、ありがとうございます。皆さんおめでとうございます。皆さん今日は長丁場でしたが、ありがとうございました。2時間半の配信に付き合ってくださって。明日の予定はまた明日にならないとわからないということで、ありがとうございました。今日も本当に皆さんイベント初日からたくさんの方が、累計でどれぐらい来てくださったんだろう、でも本当にたくさんの方が来てくださって、すごくいいスタートダッシュが切れたんじゃないかなって思っています。皆さん本当にありがとうございます。あっという間でしたね。すごくこれからあと約8月3日まで頑張るので、楽しく気張らずに楽しく頑張るので、最後まで見守っててくださると嬉しいです。はい、気張らずにね、ガチッとなっちゃったらあれなので頑張りますので、はい、よろしくお願いします。皆さん応援のほど、まだ53分なので、はい、大丈夫です。そう、楽しむことが大事なのでね、自分のペースで頑張りますので、皆さんどうぞ応援よろしくお願いします。まだちょっとありますよ。スクショしてないじゃん。そうじゃん。何のポーズがいいですか？いた。ゆうずさんハートありがとうございます。山さんもハートありがとうございます。このポーズもハートありがとうございます。ハート。で、くしゃみが。ダメです。猫。皆さん今日もありがとうございました。くしゃみ出ませんでした。申し訳ございません。服が。服がなのかな。チュールは耐えたい。大丈夫です。やばい、チュール与えられちゃう。チュールね。チュール、チュール。サンリオではクロミちゃん推しです。クロミちゃんとか。クロミちゃんが一番好きだけど、ハンギョドンとかシナモンも好きです。これ、切れるまでしようか。切れるまで。猫顔なんです。猫顔は皆さんお好きですか？あ、嬉しいです、ありがとうございます。急な質問ね。本当に今日は皆さんありがとうございました。お話し会も楽しかったです。すごくファンの方と交流できた一日でした。ありがとうございました。チュール食べてませんよりに誤解を生んじゃった。ガチャガチャね、この前したの。そうしたんだよね、サンリオ、それこそサンリオの
チャガチャしました。なんかねキーホルダーっていうか、傘とかに自分のですよみたいなペットボルトルとかにつけれるやつ、今度また見せます、明日にでも。そうそう楽しかったガチャガチャ久しぶりで新鮮な気持ちになりました。なんか9時までさ配信するの初めてじゃない？何気にそんなことないっけ。いやあるよ多分。そうだよね、それそう21時の女21時デビューですね。お疲れ様でした皆さん。歴史的な日になりますね今日は。21時の女そうそうです、実はね多分そう、多分これ切れちゃうよね今な。58分あと2分で切れますので自然に、はい、馬車が迎えに来ちゃう。そうですね、逆に怖い。21時になって切れなかったら意味が怖い。そうそうそう、ガラスの靴ね置いていきます置いていきます。おやすみなさい皆さん。おやすみみんな、おやすみ。今日はありがとう、また明日会いましょう。バイバイ。多分まだ58分ですよ、まだ早いです皆さん。気が早いのでちょっと待ってくださいあ59分だ。ありがとうございました皆さん、良い夢を見てください。おやすみおやすみ、バイバイ、また明日ねバイバイ。切れるかなこれ、怖いね。また明日、バイバーイ。夢で会いましょう皆さん。良い夢を見てください。おやすみ。おやすみ。おやすみ。バイバーイ。また明日。